ババーン。前回荒ぶりましたこのねデュエルマスターズの往来編の第3弾が発売になったので買ってきました。意外とやっぱり発売したばっかでね、いろんななかなかカードショップとかそのワングとかさゲオとかそういうとこにはなくて、スルゲーとかあと通販にもないんだけど、やっとね手に入りました。と言っても実は僕はもうすでにねこんだけ箱、もうねパック買いバラ買いしてるんだけど、なかなかまだ大当たりは来ないと。世界で20枚しかないカードとかさ、あのゴールドカードとか、うん、でこれはねセブンで買ったんだけど、まあ箱買いしたんで未開封でね、これは動画で開けたいと思います。エターナルプレミアムズ、まあ、禁断竜 VS 禁断竜、うん、まあ竜って字が違うのかな。さあ何が出るかな。やっぱねこの発売してすぐっていうのがね熱いポイントですね。よし、さあ今回ラッキーマンみたいな、ラッキーだらっけなんかねあるんですよ。すごいのが世界に20枚しかないカードと交換できるやつとかあったりして、あとゴールドカードとかもあるんで、なんかねか結構ねパック買いねしまくってるんだけど、ちょっと見せようかどんだけパック買いしたか。こんだけ買ってます。プラスまだあるんだよね。よいしょ、こんだけ買ってるんですよすでに。だから結構ねこうなんとなくデータが取れてきたというか、そうそう、なんとなくねこう分かってきたではないけど、あれかね、ここに入ってんじゃないかなっていう、あの20周年枠が、そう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 。それでね、だからまあここから開けていこうか。じゃあ20周年枠が入ってるとこから行ってみようか。じゃあね、まあいいや、とりあえず全部出すね。一番左、真ん中、右と。でノーマルカードはこの箱に戻していく感じでやっていかないといけないんですよね。よし、行きましょうか。まあ1パック目にはねない傾向ですね。基本的にキラーカードが1パック目には出てこない傾向です。これもなんとなく、一パック目とラスト一パックには、一番上と一番下にはね、キラが出てこないんですよ。基本的に。っていう傾向ですね。まあ、確実ではないんだけど。このピエンパオンがね、結構神経を。はいはい。まあ一パック目なんでね。あ、こいつ確かね、ノーマルだけど結構いいやつじゃなかったっけな。確か。ノーマルだけど強いカードってたまにあるじゃないですか。テスタロッサとかさ、どんどんボルカニックとかさ、おっとやばい、ああキングマスターレですね。まあこれは確定のやつですね。はい、でまあはい、こんな感じで、これはね3枚だっけ、箱に確定なんですよね。まあ3枚じゃないかもしれないけど、そう、僕もね、デュエマね、初めはもうほんと、宝くじ感覚で買ってたんだけど、普通にルール覚えたら面白いなってことに気づいて、ハマっちゃったパターンの人ですね。はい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 。よし。よいしょ。さあ、どうかな。まずね、このパック自体意外と買えないんだよね。今。アマゾンとかないんだよな。あれ？これが違うよね。確かデンジアクアだよね。ほい！あ、VR。行動行こうぜ。これどうだったっけな。よし。初の VR 来ましたね。ベリーレア。よいしょ。さあ SR 来い、そろそろ奇跡ね。そうそう、ノーマルしかないねゾーンとかもあるんで、5パックとかだけ買ってるとほんとね、僕もあったんだけど、ノーマルしかない5パックとかあるんで、そこはね運ですね。まあ、確実にねキラーはいっぱい入ってるんで、デュエマはそうポケカよりもね当たりは引けると思いますよ。
お、VR。これは微妙かな。はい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 。そして、まずね、このボックスがね、なかなか手に入んないんだよね、やっぱ。もうね、ボックスを開けちゃってるお店とかあって、山田電機とか、ボックスで買いたいって言ったら、あ、もう開けちゃってるんですよ、みたいに言われてましたね。あ、来てるね。あ、これコロコロレアで、似てるんだけど違うんですよ。そうそう。あの、20周年枠と似てるんだよね。20周年枠も A と B っていうのがあって、B がいいんですよね。で、A は、まあ、まあまあ、でもまあ A でもいいんだけどね。いいのはいいんだけど、ものによる。このカードの種類による。さあ、20周年枠来い。なんで一番左から開けたかっていうと、早めにいいの出して安心したいっていうね。まあ多分ね、あの、ミッシングヒットみたいなのはないと思うんだけど、確実に入ってると思うんだけどね。20周年枠1枚は。ただ5パック買いとかしてて、最初に誰かが、もう何枚か、何パックか買ってる場合は、あの、出ない場合があります。あ、これこれ！ほら、なんか書いてあるでしょ。当選当選って書いてあるけど、これの QR コード付きのやつが当たりなんですよ。ラッキーだ。これは多分普通 QR コード付いてないから。そう、だから今のやつのすごいやつが欲しい、一番欲しい、みんな。まあ僕もだけど。ラッキーだわ、さすがにね。ね、ね、あ、20周年来たかもしんない。あ、違った、キングマスターだ。全然違った、キングマスターですね。はいはい、これですね。はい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 、オッケー。あれ、一番左から出なかったパターンですね、今回は。まあまあ確定ではないんだけど、今までの僕がね、買った感じだとここだったんだけど、まあ僕はおすすめはこっちなんだけど、でも今回はここじゃなかったってことは、まあそうじゃない僕ももちろんね、もちろんだけどあるんだよね。じゃあ真ん中行きます。あと一番上はないとか言ったけど、ある可能性もあるんで、そこはなんとも言えないっすね。そりゃそうだよね。くじみたいなもんだからね。さあ一番上のパックから来るかな？やっぱ一番上ノーマルが多いんだよ。うん、まあ、でもわかんないけどね。あ、でも、上の方にレアなのがある可能性は結構あります。ポケカって結構下にまとまってるじゃないですか。レア系って。キラ系というか。よし。そう、これね、ちゃんと。まあ、パックもね、かっこいいですよね、やっぱ。これ、往来編っていうのがやっぱ当たり付きだから、人気高いのかな。よし。さあ、あ、そろそろ来たかもしんない。20周年枠。あ、来てるね。来てるね。しかもこれ B だね、この感じ。せーの、はい。あ、違ったわ。全然違うわ。ごめん。キングマスターレアだった。キングマスターじゃん。え、キングマスターじゃん。あれ、これでも B だな。あ、これ B だ。これ B だ。1B、あれ、これどうだっけ、モモキングダム。20周年枠だ、これ。どうだったっけな、ちょっと待って、わかんないな、今の。覚えてない。明らかな当たりは知ってるんだけど、今のは覚えてないぞ。モモキングダムだから、よかった気がするんだよな。まあ、B だから、まあまあいいっすね、これ。確か。はい。当たり引きました。多分。わかんないっす。あれ、どうだったっけな？明らかなね、一番トップではないんだよ。一番トップなのは、あの、なんか美少女キャラみたいなスペシャルなイラストのやつなんで。そう、あれではない。ただ今回 SR が1枚も来てないんだよね、まだ。一番左から取ってたら危なかったね、これ。バラ買いしてたら危なかった。左から取ってて、左側に SR0 だからね。VR も1枚からって、まあ、キングマスターがいくつ買ったかな。
真ん中から取るか右からかなっていう感じで。ああ。ね、今まではオメデットからのパーロックジュニアからの今回はラッキーだ。いいですね。こういう当たりがあるといいね。あと金色のね、ゴールド仕様のカードもありますからね。まあ、今回は多分もうね、その枠を使い切ってるから出ないと思うんだよな。あ、来てるね、SR。ババーン。あ、これ悪くないんじゃない？ SR の中では確か。どうだったっけな？いいっすね。まあまあ悪くないと思います。なんとなくね、デザインがいい。デザインがいいから悪くないんじゃないかなっていう勝手な判断で。そう、デザインがいいとね、かっこいいからね。当たりかな？どうだろう？ SR の中では。まあでも、そこそこ中当たりぐらいだと思いますけどね。あ、どうだったっけな。まあ、超当たりではないけど、SR の中で。SR の中のね、トップとかね、2万3番は知ってるんですよ。あ、来てるね。VR かな、これは。あ、SR だった。SR だ。あー、これ当たりだ。まあまあ、これね、トップじゃないんだけど、2か3だって気がするんだよな。これはね、まあ、5パック買いとかで出るんだったら、もう、大喜びのカードですね。だけど、まあ、ボックスだったら、まあ、出るかなって感じはするけど。やっぱね、ボックスはね、ある程度安心っちゃ安心っすよね。確実に引けるんで。か。20周年枠をね、逃さないからね。ボックスで買えば。あと、SR も3枚だっけ？逃さないから、その点ではいいですね。で、今回、レアなのが真ん中の列に集中してるな。あ、これノーマルパックでしたね。これノーマルパックだけをね、引いちゃうと、結構5パック買いとかでもきついんだけど。よいしょ。でもこのやっぱ真ん中の列で今回買ってたら、すごい良かったね。まあ、今回未開封ってことよね。はい。デザインもいいですね。やっぱデュエマ。やっぱ、こう、ちっちゃい子にね、人気になるようにしてるから、ちゃんと、いいですよね。子供置いてきぼりとかになってないかな。ルールも結構ね、覚えてみたら分かったけど、シンプルですからね。言ってもシンプルですね。多少難しくもないんだよな。あ、ベリーレア来てますね。はいはいはい。あー、これどうだったっけな、これ。あ、微妙だった気がするな。あ、ベリーレアはね、言ってもですからね。スタバ。さあ、一番右の列です。あと SR が1枚かな。だからあんまりもう、こう来ないかな。あとはまあ、ラッキーだとか狙うとか、かな。ですかね。よし。行きましょう。やっぱこの一番上のパックからは当たりが来ない説は結構当たってるな。今もね、一番上のパックダメでしたからね。あと一番下のパックもダメですよね、多分。だからまあ、もしね、こう、どっから好きなとこ選べるんだったら、まあ、上と下は取らずに真ん中辺とかから取ってった方が、か、ちょっと後ろ目から取った方がいいかなっていう感じ。あ、SR だ。これ見たことない。これ見たことないな。協定接続、ネログルピオ。これ見たことないね。これ昨日とか出なかったな、これ。記憶にないですね。見たことないですね、僕は。ちょっとわかんないから、ちょっと。これは。どうですかね。はい。やばい、SR枠使い切ってる気がする。固まってるな、今回のボックスは。もう割とね、固まってる感はね、昨日いろいろ買ってみても思ったんだけど、やっぱ固まってますよね、ある程度。あ、これはコロコロレアですね。A と見せかけてコロコロレア。だってもう出たもんね。はいはい、これね。ピエンパオン。これがね、出るときついんだよ。5パック買って。まあでも、アドは取れてるのかな、一応。まあ、シングル買いするよりはもちろんいいんだろうけど。ピエンパオンが来てますね。ピエンパオンを当たりにしてほしい。
すごい印象的ですよね。あの、あ、ベリーレアだ。あ、これどうだったっけな。はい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 。なんか当たり枠全部引いちゃった感あるな。多分引いてると思うんだけどな、もう全部。あとさっきのラッキーでもね、1ボックスで1枚ぐらいしか来ないんだよな。かっこいいな、これ。どうなってんのこれ。わけわかんないんだけど。すごい。よし。まあ、ノーマルカードはね、バトルで使えるんでいいですね。バトルって言ってもやる相手がいないけどね。ルール覚えたとはいえ、やる相手がいないっていうね。辛さはありますけど。あ、キングマスターかな、これは。最後のキングマスター枠はまだ残ってましたね、確か。あ、残ってたっけ、そういえば、キングマスター枠。禁断竜王。ほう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 。これ残ってたんだっけ、枠。覚えてないわ。あれ残っちゃったな。よしよしよし。ってことは、もう全部出たかな。あとベリーレアがもしかしたら出るぐらいかな。あ、ベリーレアでもね、小当たりあるんでね。よいしょ。あ、ベリーレア来てますね。よいしょ。来ました、ベリーレア。なんかすごいことなってんの、これ。すごいな、なんか。これいいね。艦隊長、サーディン。シールドトリガー。いいですね。あー、この後3パックも開けなくてもいいぐらいかもしんない。まあ開けるんだけど、パック取っといてもね、っていうのあるしね。もう一応レア枠的なのは抜いた感じあるな。こいつよく出てくるね。鬼モエル。フジヤマンだ。フジヤマンこんなんだったっけ？もっと可愛らしかった気がするんだけど、前の時は。違ったっけな？よし。さあ、なんか、すごいの濃い。まあもうラッキーだしか多分望みがないんだけど。ラッキーだはもうどっから出てもおかしくないからね。わかんないからね。あ、この黄色がラッキーだの可能性あるんだよね、確か。やっぱ最後、あー、しかも最後の一パックだから厳しい可能性がある。もう開けなくてもいいかなぐらいな。だからノーマルがやっぱ固まってるよね。そうですね。ラッキーでも来てない感じっすね。はいはいはい。やっぱノーマル固まってましたね、最後。よし！ってことで、今回出た SR 以上は、これがキングマスターで、これがベリーレアで、これが SR でしょ？これベリーレアで、SR、SR、これ20周年枠で、あとはキングマスター、キングマスター、VR と。で、一応これがノーマルで強いですかな。なので、今回の当たり枠としては、まあ一応多分これですね。モモキングダム X。これが B なんで一応いいかな。ただね、ものによっては B でもすごいね、そんなでもないやつがあるんで、後で調べてみるまではわかりません。で、これがね、まあまあ良かった気がするんだけど、ただこれがまあ、いるから安心かな。S。S、ノーマルの SR の中ではまだ強かった気がするんです。このなんかいい、サメの化け物みたいなやつ。バッグオン。サメのメカみたいな。すごいっすよね。で、こいつがね、あんま見たことないんだけど、多分ね、そんなになんだよな、これが。SR の中では外れかな、今回の中では、多分。はい。なので、ぜひ皆さんね、あのポケカがね、今買えないと思うんだけど、ポケカ買うよりデュエマの方がね、勝てます。はい。なので、ぜひ買ってみてください。今回の動画は以上です。評価ボタンお願いします。それではまた、バイバーイ。